ケンケ君、ケンケ君、どうしたんだい、トークさん。10月の30日ですね、ついにナンバーズが、ナンバーズ登場するんですよ。そう、背番号39、キマシオホームがね、エキシーじゃねえ。ちょっとですね、今回はこちらの背番号39、キモホーム、違う。はい、登場するということでですね、こちらの方が、まとめて組めるよっていう感じの段になってますので、こちらの方もそしてどんな敵が組めるのかな、どんな動きするのかなっていうのを対戦形式でご紹介していこうと思います。だからホームの相手といえばもちろんダイダロス。ダイダロス1ミリも関係ないよね。マスというわけでやっていきましょう。よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。やってみよう。じゃあ当選コールドロー、ズババッターを召喚、さらにゴゴゴ審判を通常召喚、2枚カードをセットしてみたいなモンスターをリリース、アドバンス召喚、背番号99、球児オーリオホームグランドラン。エクシーズじゃねえ。そうですね。これも追加されたんだ。これも追加されました。ただし防御力は2000です。ターンエンド。ホントだ。オッケー、ゲームダッドロー、ヒートダップ2体を召喚、おお2体をリリース、なんだと。で、アドバンス召喚、グランガンス、おお、あれ。ダイダロスじゃない。違う、まだなんだ。あ、レジェンドだからね。1枚しかないからね。そうなんだよ。グランガンスの効果発動。おい、どういう方が。相手分上の魔法、バックカード1枚につき、300ダメージを与える。オッケー、2枚あるから600ダメージ受ける。残り7400。そして、タコ召喚。タコ。ちょっとタッチがいきなりがおるんですけど。タコの効果発動。キョッ、800ダメージを払うことで、墓地のレベル3モンスターをデッキに戻し。出来戻したモンスターのレベルの確認だけ保有を上げる1300。なんだと。バトルグランカンプス2500でホームグランドに攻撃、500ダメージ受ける。なんで豪華みたいな。豪華じゃないね、絶対。あんなところにホームがある。ゴゴゴゴ心配。助けてズボボバット。地味に似てる。はい、どうぞ。はい、もう6900。 OK、 続けてタコで1300ダレストタック。はい、1300に取られます。ターンエンド。 OK、 タコのターンと1枚じゃなかった。このゲームは5枚ローできるんだ。なんだと。手札から熱血スピリッツスタジアム熱血を発動。このカードがある限り自分のターンの間、この属性モンスターの攻撃力は400ポイントアップする。おお。ちなみにこれ相手ターン中には相手がアップします。あ、そうなんだ。この属性だよね。この属性ですね。あ、まあ、じゃあ水だ。水ですね。え、ちなみに水属性下げるとこない。ないです。あ、ないか。海とかは違うんで。あ、了解です。 OK、 手札からドドドセカンド、通常勝負のセカンド、ドドドセカンドの効果が集う。お、500ライフポイントを払うことで、ドドドセカンドは2体分のリリース素材として扱うことができる。ドドセカンドをリリース、アドバンス召喚、背番号39、ボンジオホーム。お、来た。ナイス。さらにゴゴゴゴ審判、ガガガガイアを通常召喚。おー、ガガガガイア。じゃあホームの効果発動。フィードルの炎属性モンスター2体をリリースし、自身の防御力を2500ポイントアップする。倍になるってことか。倍になるってことです。さらに400だからね、5400。いや、5400のホールゲームでグランガノスにアタック。うわー、2900受けます。じゃあそのままターン、ケンケンターン、ドロー4枚。 OK、 フィールド魔法海発動。海マグロちゃん、おもちゃん感が増したね。あ、そこに置くのね。あ、ちょうどいいところあるね、フィールド。ああ、いいね、これ。あ、海すごい予防感しちゃって。魚力、海流属性とかの効力の磁石が上げるよ。なるほどね。ちなみに、満月終わったら、日上がるのない。いや、ないないない。そんな効果はない。カジキ両立せみたいな感じの。はい、どうぞ。オッケー。アンカーボールで召喚。ほい。効果発動。君の墓地のレベル3モンスターを手札に加えるよ。そして2体をリリース、アドバンス召喚、入れろ、レジェンドダイダロス。お、出たダイダロス。来たよ。ダイダロスの効果発動。海を捨てることでこのカード以外のフィールドのカードを全て破壊する。全て破壊するの。そうだよ。あー、おー、神秘やぞ。召喚させろよ。マジか、グッと定めよ。ヒートダーツを召喚。あ、さらに召喚できるんだ。そうそうそう。バトル
大丈夫です。2000の時は大差なく2600受ける。残り約2500、ヒートダッツ1000で大差なく1000ダメージ受ける。残り1500、ターゲットお客様のターントロー5万引くぞ。テスタからゴゴゴゴ審判を通常処分。今回発動墓地のスピリッツスタジアムをデッキに戻し、自分の墓地の通常モンスター守備力が400のモンスターを特殊召喚できるガガガガイアを特殊召喚来たガイア。いや、2体のモンスターをリリース、アドバンス召喚、背番号99、90オーリオ、オームグランドラ。また来たな。オームグランドラの効果発動。自分の墓地の炎属性モンスター3体をデッキに戻し、3体墓地の救治王ホームを特殊召喚。さらに自身の防御力を2000ポイントアップ。攻撃力が4000になる。マジかよ。さらに手札から魔晶気流発動。手札のホームを捨てて、ホームの防衛力を2000ポイントアップする。真っ青で4500、4000と4500のモンスターが存在している。さらにスピリッツスタジアムを発動。攻撃力が400ずつ上がる。やば。バトルフェーズ90をホーム、攻撃力4900でダイダルスにアタック。2300、2300ダメージ受けろ。もうレジンだぞ、これしかないぞ。いや、ホームグランドラ4400でヒートダーツにアタック。うわぁ、3400受ける。オッケー、これで負けじゃないかな。負けたー。ありがとうございました。いやっていう感じになってます。マジか。いや、ダイダルスも出たしね。こっちもちゃんとホームとかグランドが大体の方が、魔法トラップだけちょっと使えてないか。まあね、確かに大体使えたんで、まあ回し方は分かるんじゃないかなと、ところです。さあ、どうです、いかがだったでしょうか。ホームのデッキレシピがこちらとなってます。基本的には、まあ、この分差で組めるような形で組みました。っていうよりも、あんまりシナジーになるパーツが多くないんで、まあ、基本的には、まあ、炎属性とか戦力を参照するカードを入れてるかと思います。もっといいカードが多分あるとは思うんですけど、まあ、とりあえずはこんな形でちょっと集めやすいパーツをメインで組んでみました。で、死者蘇生入れてるんですけど、正直、グランドラとかフィールド魔法を持ってきたいんで、天使の施しとかでもいいかなと思いました。ホームをガンガン蘇生する体制になるかなと思って、死者蘇生も入れちゃったんですけど、まあ、結構墓地に落ちるんですけど、だったら、墓地のカードを持つグランドラの効果の都合上、天使の施しでもいいかなとは思いました。この辺のレジェンドカードは好みに合わせて使い分けていただければなと思います。で、ダイダラスデッキがこちらですね。どん。はい、これ僕が組んだんですけど、僕が組んだんですけど、あのケンケン君が組めないと。組めないっす。なところで、僕が苦肉の策で組みました。で、これ一番苦労したのが、ダイダルスってデッキパーツないんです。そうなんだよね。なんか、ホームとかはガガガズババとかがあるっていうテーマっていう形で組めるんですけど、ダイダルスに関してはテーマがないので、まあ、既存の魚のパーツっていうのを組み合わせて、まあ、なんとか魚で固めた、キャラデッキ、テーマデッキっぽい形に、どれがまとめたっていう形になってます。で、この段に、これ組んだ時は、組み始めた時が全然こうカードが公開されて、ダイダルス以外がほぼ公開されてないっていう状態だったんですよ。はい、なんで、結構組むのに苦労してる形になりますけど、正直ブースター、これも今撮影日には結構カードがプラスで公開されてて、より、いいカード、より回しやすくなるカードが追加されてるかなと思いますので、そちらの方を入れていただければより簡単に組めるかなと思いますので、そちらの方を参照していただければなと思います。はい、というわけで、興味がある人はぜひ、こちらの段、購入して、デッキ組んでいただければなと思います。というわけで、お相手は豆腐とケンケンでした。じゃあ、さっきまたよろしければチャンネル登録、高評価の方よろしくお願いします。また原作をリメイクした王国編の対戦動画みたいな感じのも上げてますので、ぜひそちらの方も見ていただければなと思います。お疲れ様でした。お疲れ様でした。ではまた、よろしければチャンネル登録、高評価の方よろしくお願いいたします。それでは、お疲れ様でした。